皆さんこんにちは、メディテラスのタッカーです。いつもご視聴いただき誠にありがとうございます。さて今日は願いが叶う七夕の過ごし方というテーマで、7月7日七夕に向けてこれをした方がいいということをまとめてお伝えしたいと思います。ぜひ最後までご視聴ください。ちなみにこのチャンネルではクオリティオブライフやウェルビーング向上のヒントを、海外でも流行している誘導瞑想やアファメーションをいち早く配信しています。毎週たくさん配信していますので、チャンネルフォローがまだの方はよろしければ今のうちにフォローをお願いします。また YouTube のスペシャルメンバーシップにご登録いただくと、毎週限定動画をご視聴いただけます。さて今日のテーマ、願いが叶う七夕の過ごし方。もう間もなく7月7日を迎えます。皆さんはこの七夕の思い出って何かあるでしょうか？私はやはり小さい頃から願い事を書いて笹の葉にくくりつけていたのを思い出されます。七夕は笹の節句とも言われます。短冊に願い事を書いて笹に結びつける、こうした伝統が日本全国で行われてきました。この七夕の元の起源を考えてみますと、中国における織姫と彦星の伝説から来ます。中国の神話で元の神様である天帝という方が、天の川の近くで着物を織っていた織女に対して、いつも織物ばっかり織っていてかわいそうだと、そこに天の川の対岸で牛を飼っていた賢牛という真面目な青年を紹介して、二人を引き合わせます。ですが二人はよっぽど嬉しかったのか、織女は着物を織ることができなくなってしまって、神様の衣がボロボロになってしまったと。そして天帝が怒って、この二人をまあ引き離して、ただ7月7日の七夕だけ会うことを許すという、ちょっと良い物語なのか悲しい物語なのか、よくまあ判断がつきませんが、そういう話から来ています。ただこれは見方によっては、仕事で忙しい日々ですけれども、たまにしっかり休みを取って愛を育む時間というのも大切にした方がいい、そのようにも捉えることができます。また離れ離れになった恋人たちが会える日ということもあって、とてもロマンチックですよね。いずれにせよとてもレアな日ということで、古くから願いが叶う日と言われています。ちょうど7月7日は7が並んで、この7という数字は東洋でも西洋でもやはり幸運の印と言われています。ラッキーセブンという777があるように、非常に魅力的な数字ですよね。この7という数字は数秘術という、様々な形で自分の数字を表して、それがどのような性格なのかというのが、まあ、分かる、まあ、こうした占いがあるんですけれども、これは古くから古代ギリシャのピタゴラスが考えたとも言われています。その中で7という数字が何を表しているかというと、真理の探求と言われています。真理というのは、まあ、真実でもいいでしょうし、法則そのものと言ってもいいと思います。こうした真実が実ったり、さまざまな法則が働きやすくなる日ともいうことができると思います。この神秘的な七夕に向けて、今私たちが願いを叶えるためにやっておいた方が良いこと、これから4つご紹介したいと思います。まず1つ目は、願いを明確にするということです。これは当然といえば当然です。願いを明確にした方が確実に実現度は高まります。ですが普段の7月7日七夕の過ごし方を見てみると、私自身も振り返ってみて、そこに向けて何か願いを明確にしていたかというと、普通にその日を迎えて、あ、笹に何か書いてつけるんだなと思って、簡単に何々がこうなりますようにと書いてつける、それが普通かもしれません。ですがせっかくこうした神秘的な日を毎年迎えますので、やはりよりワクワクして過ごしていくために、ああここに向かって願いが叶っていくんだなと思いながら、
事前に願いを明確にしておくことで、さらに実現度が高まっていきます。いつも忙しい方もいらっしゃると思いますので、あ、今日は七夕だったんだなとか、過ぎてみて思うこともあるかもしれません。そして願い事を忘れている場合もあります。ですが、こうした時に願い事をしないよりもした方がさらに実現はしていきますので、ぜひ七夕に向けて願いを明確にして、当日もなりたい自分を思い描いていただきたいと思います。そして二つ目は、心を浄化するということです。これは心を整えると言ってもいいですし、心を落ち着けると言っても結構です。やはり穏やかで落ち着いた心で迎えることで、そうした様々な法則が働きやすくなります。それは無駄な抵抗がなくなったり、いろんな法則をねじ曲げてでもこうしたいと思ってしまうと逆効果になることもあります。そうした思いの背景には焦りや不安などがあります。こうした気持ちを落ち着けるということです。さらには争い事をなくすということも大切です。誰かと争っていたり喧嘩したりしていると心は落ち着いていきません。七夕に向けてなるべくこの許す心というのを広げていくことを大切であると思います。そして心の葛藤を整理するということも大切です。心の中でいろんな葛藤があることも多いと思います。これを整理することで心は浄化されていきます。そのためには、このチャンネルでも配信している瞑想をしてみたり、運動でリフレッシュしたり、汗をかいてみたり、葛藤の方に意識を向ける心を外していく、そうした時間を作ることで浄化されていきます。そして3つ目の過ごし方は、感謝することです。この場合の感謝というのはなぜ大切なのかと言いますと、先ほど願いを明確にして自分の願いを叶えていくことをお伝えいたしましたが、実は本当の願いというのは叶えられていることも多いと思います。よく願うことがわからなかったり、願いを明確にしないといけないんですかと思われることもあります。ポジティブ思考はネガティブを打ち消すための力になっていきますので、緩やかに願いを持っていくというのはとても大切なことだと思いますが、すでに与えられていることに感謝することもさらに願いが叶うためにとても大切な実践です。その場合、すでに与えられているという気持ちが心の中に湧いてきますので、自分は与えられている、願いは叶えられている、恵まれているんだと思うと、その気持ちがまたさらに良いものを引き寄せていきます。この願いを明確にしないといけないのかなという場合には、それに代わるものはこれまで様々なことが叶えられているということも事実だと思いますので、そこに感謝するということです。そして4つ目は、宇宙を信頼するということです。この場合の宇宙とは目に見えない法則と言っても結構です。七夕という7という数字は真理を表しています。この真理というのは目に見えない法則のようなものです。引き寄せの法則もありますし、万有引力の法則もある意味で真理です。地球に重力があるっていう真理、真実ですね。こうした法則がすべて美しく働いているということを信頼することです。こうした法則が働いているのであれば、なんで自分にはもっと良いことが起きないのかなと思うこともあるかもしれませんが、これはより大きな目で見れば理由も必ずあると思います。何かが足りなかったり、全く別な働きをしていたり、でも当事者はなかなかわからないんですよね。なので信頼ということが大切になってきます。大きな目で見ればきっといろんな理由があると思うんですけれども、私たちにはなかなかわからない。ですが大切なことは、今日のポイントでもあった願いを明確にして、そして心を浄化して感謝すること、これによってそうした法則がどのように働いているのか、原因や理由はわからなくても必ず良くなることは間違いありません。
そうした真理、宇宙の法則が働く日、この七夕に向けてぜひ願いを明確にして、心を浄化して感謝の気持ちを育んでいきたいと思います。この七夕に素晴らしい奇跡が起きますように記念しております。良い一日をお過ごしください。それではまたお会いしましょう。最後までご視聴ありがとうございました。